睡眠時無呼吸症候群とは、睡眠中に何度も呼吸が止まる状態のことを言います。血液中の酸素が不十分になることにより、心臓、脳、血管に負担がかかり、脳梗塞、狭心症、心筋梗塞などの合併症を発症することもあります。睡眠時無呼吸症候群の症状は、睡眠時にいびきをかいていたら無呼吸の可能性は高いです。日中の眠気やだるさを感じます。夜中は息苦しさを感じ何度も目が覚める。起床時に頭痛がある。憂鬱な気分が続いている方は概要欄から確認してください。